もうちょっと今日レース終わっちゃいますからちょっと早めにお願いしますね。いや富士山。いや富士山。富士山。そう富士山。富士山の前。富士山。ちょっと待って。そっちが言ったからやったんでしょ。そっちが言ったからやったんでしょ。ちょっとね。じゃあ黒田さん、もう一人特別ゲストがいまして。もう一人特別ゲスト。ほら人だかりが。え待ってこれ何？ちょっと行ってみてください。え何？ちょっと行ってみてください。行ってみるって何だ？え？はい、あそれでは。座って。座ってって何？えどういうこと？勉強しに来たんでしょ？いやいやちょっと待っていやいやちょっと。芸人勉強しに来たんでしょ？いや勉強。座って。いや。はい S 級の選抜戦ですね。並びから行きましょう。はい、新潟コンビ師匠7番原田大志に、2番藤原のりゅうというわけで2対2対3の3分です。え、これ待ってなんか配信してないこれ。邪魔すんな。いや邪魔すんな。聞いてないと勉強にならないよ。分かんないからだろ。ないからいいからちょっと黙って聞いてちゃんと。なので何言ってんすかこの。あっても不思議じゃないのにね。ないと仮定して地元で大丈夫っていう予想はそれは矛盾しちゃってますよってことですね。なのでこのレースはどこから買わなくちゃいけないかっていうとこれ何なのかパチンの時の2ですよ。このレース買わなくちゃいけないのねえそこの人がこのレース買わなくちゃいけないのは2ですよ。いや途中から入ったし分かんないし僕聞いてる話はあなたがね、はい、競輪を勉強してこの次のレース勝負するっていう聞いてますけど。いや俺は何も聞いてないんだよ本当にコメントで来てるよ。黒川仕事選びなよって来てるよこれこれ仕事なのなんか急にこじされたけど。全国進出計画第3弾。今回は競輪界最大のビッグレース競輪グランプリの開催地静岡へやってきました。我らが地元広島出身の松浦選手もグランプリ出場決定。黒ちゃん、はい、もうはい。これは黒ちゃん応援するしかないでしょうよ。え、てかどうなったのかもわかんない。あいつはね、経理覚えるのに時間かかるよ。レンタル黒ちゃん。え、黒ちゃん次。はい。今日のスタジオ。スタジオ？はい。ここ左この部屋。こっち？おお、あれこれ何？これ個室ってこと？そうです。今日のスタジオ。スタジオ？はい。どうですかここ？すっげえ高っ。すごいなんか下でね見るのもいいけど、こうやって上の方から全体見るのもね、なんか分かりやすくていいよね。うん。こちら、はい、赤ヘル。はい。ここに今日の軍資金が入っております。ここに？はい。おお、え、マジで？頑張りましたね。そうなんですよ。いや、その貴重な、はい、今回1万円。1万円入ってるよ、本当に。これを年末のグランプリまでに、うん、今日10万円にして、ん？今日10万円にして。今日10万円にして？はい。で松浦選手の車券を応援車券として我々レンタルクロちゃんとして買おうという企画だったんですよ、はい、なのに蓋を開ければオープニングであんだけ時間使ったりしてもう次9レースですよ。いやいや全然あるじゃん。だって9レースでしょ。9、10、11、12でしょ、うん、4レースあるじゃん。4レースいけます。いやーもう1万もらっていいですか。いや、やる前からセビルのはないですよ、そんなこと。実際に買う時間もありますからね。え、何分までこれ、7分、あと10分。あと6分。6分？もういいや、5、6前にしよう、5、6前。いきますか、クロちゃん。はい、5、6前、5、6前しよう。スタッフさんが急いで。どこ？え、もうちょっと待って。マークカードをお入れください。こう。
これ支払い決算ボタンをお金を数えています。いや待って、俺2個しか買ってないじゃん。ありがとうございます。第9レースの予想はこちら、561 564 3連単、1着2着3着きちんと当てないといけないやつです。本当は56全にしたかったの。あ、全部来る。そうけど、これその書き方がこれでなく、多分こっちのフォーメーションで書かないといけなかったと思うの。なんだけどさ、なんか焦らすから、あ、1本しかないって。なんだった結果、いや、うちのマネージャーも買ったし、上田さんも買ったでしょ。いや、だから全然1分よりもあったから。あ、始まりましたよ。いや、始まりましたじゃないよ、本当に。見ましょう。いやいや、本当、俺これ全で違うの来てたら、俺怒るよ、マジで。1番の石川正持も合わせています。この2人が前に出て1コーナーカーブ、どうやら石川正持が合わせてきたか。食い下がる3番の高橋正幸、前は並んでいます。頼むよ、56は崩れてダメだからね。ここ結構離れすぎたらダメじゃない、大丈夫。かなり車間を切ったのは荻原直人、5番手、ね、さあ反撃の気を伺う荻原、どのあたりから動くか。前は2番の水垣、このまま決意を固めてペースを上げていった。さあ決意の先行勝負、2番の水垣が投げています。島トリオの積極かけ、一方荻原直人は縦1本の5番手、1コーナーから2コーナー縦1本で飛ばす2番の水垣、後ろの積極かけ、上がってきた上がってきた上がってきた、後ろから荻原直人を追いかけてきました。さあもうライン決着しよう、ライン決着から2番手、番手引きつけて、ちぎれんなちぎれんな、そのまま行け。5番の荻原が前を捉えていく、後ろは6番の伊藤翔太、続く1番の川本、頼むよ頼むよ頼むよ。さあラインの先行行った荻原、番手引きつけて、2着6番の伊藤翔太、ね、6超えてなかったよね。1番の石川正持も3着、ラインの3点で決勝が決まっています。まあ一番人気ですけどね。いやけど、もしかしてこれ外れてるかもしれないからね、一応確認だけしましょうね。こうかな、当たってるしよ。または投票券を入れるか、支払い生産ボタン、9400円戻ってきますね。支払い生産、ありがとうございました。楽勝。まあけどね、一番人気でしたからね。まあまあけど、一番人気じゃなかったですも当ててましたけどね。次行きましょう。簡単だしよ、ね、もうなんか当ててんじゃないか。じゃあクロちゃん、見事9レース当たったということです。まあ当たります。まあってか、どうやって当つのだったあれ。マジで。いや出たよ。いやいいんですよ。何ですかクロちゃん、はい、10レース、うん、ちょっと特別ゲストはい来てもらってるんで。え、誰？この方です。え、誰？あれ？お久しぶりです。あれ？お久しぶりです。覚えてますか？え、待って、誰だったっけ？嘘でしょ。あ、でもちょっと髪型変わりました。でも多分この喋り方で思い出してくれるかなとか思ってるんですけど、どうでしょう。あ、今日安そうな格好じゃないね。あ、小倉芸人の時一緒だった子？そうです、エミリンですよ。エミリンね。そうですよ、エミリン。ゲスト？お願いします。ゲスト、エミリン。いや別になんか前回あったからもういいんだけど。ね、もういいわ、やめてください。いや私も今日なんかちょっと取材とかで来てて。うん、あ、じゃあ取材の方やってもらって。もう大丈夫、終わりました。あ、本当？はい。で疲れてるんだと思うから、宿舎の方に行ってもらって。うん。違うんですよクロちゃん。今日、はい、エミリンも、うん、このグランプリに向けてね、はい、競輪マルシェっていう。はい、雑誌でしっかり密着取材してるわけですよ、はいはい、しかも、うん、いやちょ見てください、何、記者さんもしっかりついてきて。はじめまして。あ、美人。美人じゃないです。ありがとうございます。あの、はい、ウェブです。ウェブの、はい、ウェブのね、ウェブの、はい、競輪メディアをやっております。可愛いじゃん。じゃあ変わってんすわ。ギリタレント、ギリタレント、ギリタレントやってます。認めてねえよ。
エミリー本当わかんの？はい、いや私考えてたのが、うん、あのこの3人のライン、うん、あの地元なんですよ、静岡の選手で。あ、静岡だ、強いね。はい、しかもあの、うん、結構その6番の菊池選手は、うん、あの逃げっていうのが多い選手なんですよ、はいはい、ってことは結構先行って言ってバーって前走っていくことが多い選手なんで、うん、その番手の選手は、うん、この2番目を走る選手は、うん、結構チャンスが来るんじゃないかって私は思ってるので、結構1番の新田選手には注目してますね、うん、はい、私この感じで。あ、1頭そうですね、まあどこから攻めようかなとは思ったんですけど、まあ1頭かな。で、ほらもうこの2個にしよう。おお、うん、はい、4頭で6776、こちらで走ってる分のね、一番先頭の人たちが来るっていうので僕はこれを予想しました。はい、よし、じゃあ、うん、じゃあならエミリンのと俺合わせて買うね。はい、けど147とかだったらさ、あれだよ、マンシャだよ。147、うん、マンシャですか。うん、熱いですね。雑なんだよね。いや、マジで、マジで。え、でも10万円にするんですよね。そうそう。え、だとしたらそういうところも狙っていかなければ。お、動き始めましたね。さあ、ラスト2周。しかし、あ、やっぱり6番の選手が前取って、やっぱ取るね、うん、あ、けど結構早めの段階で行くの。4行っちゃったよ。叩いていきました。小林大成、この間に6番手菊池俊太郎、あれ、けど違う方向に行ってるね。3番手中段を抑えた。あ、いや、忘れた。地元トリオが3番手から5番手中段、しかし、けど4結構余裕がある感じはするよね、見てるか。さあ、止めを作ってホームから行った小林大成。あ、けど1回超えられたら分かんないな。足が止められないよね。さあ、激しいもがき合いになった3人のもがき合いですが、飛び出したのは7番の小林です。うわ、ちょっと飛びついてくるか。2コーナーからバック、2番の武藤、6番の菊池が2番手。さあ、ちょっと地元コンビが遅れを取って、4番の阿部が中段をキープしています。菊池も現在インズマリ、3コーナーから4コーナー、逃げるのは7番の小林。さあ、今度は4番車、阿部拓磨の反撃だ。阿部真冬組、各コーナーから得点。さあ、粘る小林大成から番手武藤、食い下がりますが、小林大成を打ち切った。2着どうか。真ん中さんの守りの強襲、あるいは2番の武藤。自分の見てたな、今ね、自分の見てたな。自分の見てたな。あーじゃないよ。あーって言うからさ、俺自分たちの見てたんだけど、いや、一つも箸にも棒にも引っかかってないから、何のあーなのか思ったら頭抱えるの何ね。絶対自分の車検ですよね。ちょっと待って、全然ワンチームじゃないんだけど。いや、金の確認すんじゃないよ、本当に。